令和末期、核戦争、天災、悪政により国家形態は崩壊。事実上日本は滅亡する。そして文明は後退し、大和、武王、征夷3つの国が覇権を争う三国時代へと突入する。ウェディングドレスなんて日本時代末期の話じゃろうが。うちはウェディングドレスが可愛いから着るんじゃ。ここから見える景色が好きじゃ。日本はすんげえ文明だったんじゃなぁと。あんたの知識を生かせば三国時代を終わらすことができるかもしれん。日本再統一。車崎30度以内。行かれてない。いいか、私が国会や。たった一つ勇気じゃ。ほんじゃ行ってこい。よう帰るために。後に奇才軍師と称される彼の伝説が今始まる。日本三国。